ただいまより林家木久扇芸能生活60周年記念口上を申し上げます。演芸半ば、小田卓雄ございますが、ただいまより林家木久扇芸歴60周年記念口上を申し上げます。司会という大役を仰せつかりましたのは、私、林家木久扇でございます。至らぬ点は多々あると思うんですけども、細かいところは親が親なんで、一つご勘弁いただきたいと思います。笑点を代表いたしまして、皆様にはどう映ってるかよくわかりませんが、実はとってもいい兄さん、林家三平、口上申し上げます。ただいまご紹介に預かりました落語界の源義経、林家三平でございます。本当に木久扇師匠という存在は憧れなんですよ。とんでもない発想をするところがあるんです。例えて言うとですよ、私この間聞いたんです。師匠いろんな色ありますけど何色が、やっぱり黄色で、黄色が好きですかって聞いたら、ううん、リオデジャネイロって言われたの。続きましては、一門を代表いたしまして、もう何でもご存知ですね。何でもできちゃう。新作、古典落語、歌、音楽、アイドル、競馬、何でもご存知。もう落語界の大谷翔平、春風亭小朝、口上申し上げます。にゃ、ようこそいらっしゃいました。本来口上はですね、ひも線の上にね、正座をして口上するんですけども、残念なことにこちらの会館に座布団が2枚しかないもんですからこういうことになりました。残念でございます。よくですね、新聞記者の方からこれ質問されるんですけど、木久扇師匠の講座は何度聞いても面白いんですけど、なんでですかってこう聞かれるんですね。でこれね、理由が2つございましてね、1つはですね、師匠大変に絵がお上手なんですよ。もう個展を開くくらいですからね。NHK の日本の話芸という番組 の絵をお描きになってらっしゃいますけども、それが1つ目。そしてもう1つが、話術が巧みということなんですね。漫画家の方が面白く漫画を描きましてもですね、じゃあそれを話して表現してごらんって言ったらこれダメなわけですよ。で師匠は描けるし喋ることができるので、それが伝わるわけですね。大体映画監督って皆さんね、絵がお上手なんです。絵コンテって描きますでしょ。もう黒澤明監督とかね、ビートたけしさんもすごくうまいでしょ。あの方もちょっと可愛い絵を描きますけども、やっぱりね、そういう絵の描ける方って見てる方が頭にこう映像が浮かぶんですね。ですから木久扇師匠の場合もそうなんですよ。皆さんの頭の中に登場人物がこう生き生きと描かれて、しかもね、その人物が有名人だったりなんかするとなおさら面白いんですね。そういうね、理由があるわけでございます。本来はですね、本人がご挨拶というのはあまりないことなんでございますが、今日はお祭りでございます。せっかく山形までお邪魔させていただきましたので、木久扇本人ご挨拶申し上げます。大変秋日和のいい時期でございます。快晴の中を列車に乗りまして山形に久しぶりにやってまいりました。お客様が大勢来ていただいて本当にありがとうございます。60周年で大喜びをしております木久扇でございます。今後ともどうぞよろしくご贔屓をお願いいたします。ありがとうございます。それでは起立でございますんで、3本締めを取り行いたいと思います。では師匠、音頭、そうですか、よろしくお願いいたします。はい、ではご指名でございますので、本当にもうみんなでね、幸せになりましょう、そういうことでございます。それでは3本締めさせていただきます。お手を拝借、よーっ、はっ、はっ、よーっ、はっ、はっ、よーっ。
ました。どうもありがとうございます。選挙というとプロは違います。私がやっぱりもっともっと若い頃、田中角栄という方にね、東三条というところで遭遇いたしました。落語会で呼ばれてね、早めに行ったんです。で、田中さんが選挙運動や、田中角栄でございます、田中の車でございます、田中角栄でございます、田中の車でございます。ニュースでよく見る田中さんが選挙を戦っている、勉強になるから聞いていこう。もういっぱい人が集まっておりまして、仮設の演説会場があります。駅のすぐ近く、田中さんが登場いたしました。汗びっしょり、真っ赤っか、新潟県民の皆さんに申し上げますが、田中は仕事をしております。越後はね、雪国ですよ、雪国。東京へ出るのが大変でした。今はどうですか？今は新幹線が走っているでしょう。あれは私が引きました。日中国交正常化、日中国交正常化。台湾を切り捨て、あれだけの大陸をね、認めないわけにいかないでしょう。あの頃は毛沢東もおって、周恩来も元気で、日中国交正常化。プロは違いますね。私の師匠も80過ぎになっておりまして、84歳、区長さんに頼まれて引き受けちゃって選挙の応援に行きました。狭い車に乗せられて東京中引きずり回されて、クタクタで、それじゃなくても普段から血圧が高いから揺れております。盛んに揺れております。おじいさんがサーフィンやってるみたいでございます。長屋に迎えが来て、長屋から出かけていきましたから、人が集まってくると長屋の皆さんって言うんです。どんな立派なマンションの前でも、長屋の皆さん、長屋の皆さん、明るい選挙で正しい暮らし、ねえ、どうか清らかなる一票を、こちらにお立ちになっていらっしゃる先生のために、こちらにお立ちになっていらっしゃる先生がいなくなっちゃった。どこ行っちゃったの？ああ、こちらで手を振って愛嬌を振りまいております。こちらからこちらへお移りになった先生のために、清らかなる一票をどうかよろしくお願い。ああ、気持ちが悪い。車に酔ったのかもしれない。ああ、気持ちが悪い。気持ちの悪い先生のために、気持ちの悪い一票をどうかよろしくお願いを。先生は落選でした。笑うとたくさんいいことがあるようでございます。また正座できるようになりましたらお邪魔したいと思っております。コロナの中本当にありがとうございました。お気をつけて長生きをしてください。本日は熱く御礼申し上げます。ありがとうございました。